今回はあなたを一瞬で殺してしまうかもしれません。また地獄のショーを見たいようですね。以前のようには簡単に終わりませんよ。あなたもしつこいですね。どうですか、セルさん。ちょっと運動でもいたしませんか？なぜだか剣を使う相手には怒りが湧いてきますね。君は本当に素晴らしい。ほっほっほ、なかなかいい働きですよ。僕のもとで働いてみないか？まずは僕から相手になろう。残念ながら他の方たちは出番が来ないと思いますよ。地獄以上の恐怖を見せてあげるよ。恐怖のショーを始めようか。思っていたよりずっと強いようだね。ちょっと驚いたよ。まあ、当然の結果ですね。僕はもうこのつまらない戦いをこれ以上続ける気はない。所詮私の敵ではないのです。まさかこの僕に逆らおうとはね。まだ準備運動にもなっていませんよ。まんざら悪くはなかったですよ。ちくしょう！貴様なんかにこのフリーザ様が！この俺が負けるだと？ふざけるな！俺が負けるか！バカだね。おとなしく震えてりゃよかったのに。しつこいやつだね。さすがにちょっとムッときたよ。ここまでやるとはね。僕に誇りをつけたのは親以外では君が初めてだよ。初めてですよ。この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。僕が出ようか？フリーザ様が相手をしましょうか？私自らの手で始末してあげましょう。あとは任せましたよ。あとは好きになさい。頼みますよ。来なさい。働く時間ですよ。やってしまいなさい。来なさい。ここはあなたが行くんですよ。僕のために働きなさい。行きなさい。仕方ないですね。今回だけですよ。私が相手ですよ。手こずっているようですね、悟空さん。どうしました？ベジータさん。トランクスさん、引っ込んでなさい。ナメック星人ではこの程度ですね。セルさんは引いてください。ふん！はっ！ほっ！た！行きますよ。マルゲ！こっちだ！とう！てや！はっ！ふん！せい！ふん！だ！きや！ふん！が！でりゃ！りゃ！とう！きや！だ！
せいやどりゃ死ね終わりだバカめくらえちや甘いですよ下等生物がかかったねバカな何しまった死ねけは消えろはあゴミめ虫けらが目障りだか消えろはっしゃ生意気なバン楽しかったよ今度は死ぬかもね行きますよきえふういいざまだよはあ二つならどうだふざけるな死ねい俺が負けるかだもうここまでだこの星もろとも貴様らをゴミにしてやるまったく人をイライラさせるのがうまいやつらだぶっ飛べ死ぬのは貴様だ後悔しやがれそれでは皆さんで行きましょうかさあ力を貸してください何おっとうわこれはやりますねこしゃくなまだだはあやりますねさていい準備運動ができましたよ俺様が負けるわけがない絶対に許さんぞ虫けらども一匹残らず生かしては返さんぞこの下等生物が見せてやるぞ 100% のフルパワーをこいつがお望みのフルパワーだただでは死なさんぞ覚悟しろこっぱみじんだ吹き飛べでやでいはあぐわとっても楽しいよくおなんとぐくふ何ぐわくそぐわバカなんがいき貴様んが
体これは。調子に乗りやがって。バカな。畜生。くそ。なんだと。うげ。ブハー。ゼハー。うおー。うわー。なんだと。このフリーザが。ギャー。なんてことだ。構いませんよ。ほほほ。おのれ。ふん。畜生。ふざけるな。いいですね。楽しいですよ。私の戦闘力は53万です。ですが、もちろんフルパワーであなたと戦う気はありませんから、ご心配なく。許さん。絶対に許さんぞ。虫けらども。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。今度はこっちからやらせてもらうよ。軽くね。今のは痛かった。痛かったぞ。死を覚悟してまでどうしてもこのフリーザと勝負の決着をつけたいらしいな。俺は宇宙一なんだ。だから貴様はこの俺の手によって死ななければならない。俺に殺されるべきなんだ。あいうえお